こんにちは。レミリアです。今回は前回やった定点観測の夜バージョンです。このマップは夜9時を回ると全ての電車が車庫に帰るように設定してあります。なので今回はいろんな電車が車庫に帰っていく風景をお届けします。それではご覧ください。